ない K-1 の破壊兵器イグナショフ、因縁の異種格闘技戦が今始まる。今ファイナルラウンド、ついに勝負の行方、ファイナルラウンドに入りました。まあ、ダイナマイトの総合ルールは5分3ラウンドで、はい、まあ、これマスシステムになりますので、最終的にはこの何度でも下になった時に、あっとちょっと止めましたね。イグナショフも失血です。戦う芸術家でなくてはならないんだとこのイグナショフが言っています。勝ち負けだけが全てではないと、そういう中でお互いに力を全て出し切った状態、これが自分にとっての理想なんだと。そういう意味では12月のグランプリアーツとの試合は非常に自分にとって不本意だったと。その悔しさからとにかく猛練習によって心を、聞いているというレフリーの判断、ご覧いただきましょう。ここです。いやー、これですね。まあ本当にマサスさん、このタイミングは待ってるってことでね、非常に早いですよ、あのステップの切り替えが、イグナショフの膝は。でも逆に中村選手、よくこんな膝食って立ち上がりましたね。そうですね、いやー、もうちょっと やらせかった気持ちもあるんですけどね、あーでもよくまともに入っちゃいましたからね。真正面からイグナショフの左膝、顔面にもらってしまった中村、まだチャンスにつけ。